はい、本日は最近買ったスマホホルダーの紹介です。これね、見えます？アクションカメラがそのままつけれるスマホホルダーなんですよ。これね、こうぐるーっと回っていくと、こっち側にもちろんね、スマホホルダーなんでスマホがついてるんですけど、一体型でアクションカメラがつけれます。でこれ今カメラの映像がね、自転車につけてる方のカメラの映像が映ってるんですけど、ありますかね。これでどれぐらい安定して撮影できるのかっていうのを試してみます。で今回自転車に取り付けてるアクションカメラはCROSStour CT9500 っていう機種で、これ新しい機種がねもう出てるんですよ。9500のなんていうんですかね、こうちょっと性能アップした版みたいな、名前は同じ CT9500 で出てるんですけど、それまだちょっと持ってなくて、今ついてるのは旧型、元々の方の CT9500、4K30fps の、広角手振れ補正オンで撮った映像をちょっとご紹介します。